はい、今日はボンドボディに来ております。今日はちょっとマスクで失礼します。はい、あの例の影響でちょっとボンドグループマスク着用義務になってますんで、でついでにちょっとご説明させていただくと、感染拡大防止のために全員マスク着用と、あとは除菌アルコールの設置と、あとはまあお客様いらっしゃるんで、まあ、随時除菌なんかやっております。なのでちょっと今日マスクで失礼しますけれども、はい、そしてですね、今日ボンドボディに来てるってことは、そうです、新しいプロジェクトがスタートいたします。そして新しいプロジェクトのベースになる車がこちらでございます。なんとランボルギーニウルス、こちらをカスタマイズするっていう企画が始まります。そしてカスタマイズするのがなんとマンソリーでございます。前回のシラクーサに続いて、なんとこちらがマンソリーの外装コンプリートになっちゃいます。ちょっと車の方を見ていきたいと思います。でまずベースとなるのがこれソリグロスかねのウルス、はい、めちゃくちゃかっこいいです。はい、そして当然ベース車両なんで全てフルノーマルでございます。はい、で内装も今回は割とシンプルな、はい、内装です。はい、これがなんととてつもない、はい、インサートが多分入るでしょう、とてつもない車両になります。はい、でマンソリーのボディキットいくつかあるんで、ちょっとどんなのがつくのか、ちょっともう物が届いてるみたいなんで、ちょっと見てみたいと思います。行きましょう。今回はこれワイドボディキットですか？なんとワイドボディキットみたいです。はい、そしてマフラーあれですよね、あのセンター出し、センター出しのこうなってるやつ、はい、はい、それになるみたい。すごーすーごー、全部カーボンですね。当然全部カーボンなんだけど、はい、ブラインドスポットセンサー、はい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 、レーダー通せるように。あ、ブラインドスポットのセンサーってここについてるんですね、バンパーの。あ、ちゃんとそれがつくように、そこはファイバーで作ってあるんですね。カーボンにしちゃうとセンサー通さなくなるからってことですよね。あと真ん中のミラーレーダーのところも、あ、ここも、見えないとこですけど、こんな加工が、はい、怖っこれだって、これでいくらするんですか？もう多分100万円ですよね。うわー、すごいすごい、これすごいっすね。これはすごいな。で当然今回塗り分けで、はい、ところどころこのカーボンの目を出して、はい、これかっこいいっすね。入ってます、ランボウルスマンソリーすごい。ちょっと僕今回持たなかったですけど、軽さももちろん、はい、かなり軽い感じだと思います。はい、そして造形がすごい、本当にこれを一体で成形してくるって、もう本当にとてつもないですよね。すごい、もう単純に考えて、だってこれが入る窯がないとこれが作れないんで、もう本当にこういう車丸ごと入っちゃうようなオートクレーブで作ってるっていう。いやーすごいです。はい、でよくそのカーボンって一言で言っても、いわゆるこうウェットカーボンとドライカーボンってあるんですけど、まあ、軽いとか強度があるっていうのはドライカーボンの方ですね。高温高圧のその釜に入れて作るやつで、よく言われるそのウェットカーボンっていうのは、まあ、なんちゃってとかっても言われたりもするんですけど、まあ、その樹脂が使ってるのがちょっと違うのと、その成形する工程がちょっと違うっていう感じですね。なんでいわゆる軽いとか強度があるっていうのがマンソリーなんかがよく使ってる、まあ、ドライカーボンになります。で今回このカーボンの目もなんかすごいことになってます。なんか多分この柄も名前がちょっとあるんじゃないかなと思います。なんだろうこれ、カーボナードえ？カーボナードなのこれ、これしかないのこれ。いや選べます、選べるよね、カーボナードっていう柄なのこれ。あ、そうなの。カメラマン情報だとカーボナードっていう柄じゃないかっていう、はい、でこれも本当に細かいのから大きいのから、はい、
フォージドから多分選べるんじゃないかなっていう。すごいこれすごいね、これはすごいぞ。このでっかいフィンも一体で成形されてます。そしてこのなんかもうプレデターみたいなすごい。ちなみにお値段ざっくり1500万円ぐらいらしいです。はい、すごい。これもリアもすごいね。これあんまり触りたくないです。はい、そして上はこれ、上もこれカーボン、あ、カーボンだね。一応もうペイント前提なんでサフェーサー塗られちゃってますけど、 FRP これ、いやカーボンだよ全部。ほらこの上もこれもカーボンでしょ。上 FRP なのこれ。この辺とかだってカーボンだよね。全部カーボンです。はい、すごい。あ、でやっぱりいくらマンソリーといえどこういうちょっとこう巣穴的なのとか、まあ、この辺は川久保くんがまた研いで、はい、綺麗にして塗ると。はい、すごいねそうだよね。普通これ別パーツでこう貼り付けたりとかさ、今まではマンソリー。すごい、このマフラーの出口もこう覆うように造形されてて、それが全部一体っていう。はい、はあ、あこれもだから修正して、もうもちろんこのままつけないんで全部手を入れて。はい、すごい。そしてこちらが羽、マンソリーのロゴが入ってます。はい、すごい。これが上側の羽かな。あ、でこれがオーバーフェンダー。はい、この辺はパネル、ドアパネルとかそんな感じかな。サイドすごい。これがオーバーフェンダー、はい、オーバーフェンダーも当然カーボンです。はい、この辺も全部処理をして、はい、取り付けるみたいです。塗り分けとかあるのかなこれ。あります。ラインとか入ったりとかするの。そう。あ、そうなんだ。じゃあまた塗って塗り分けしてライン消しで研いで、またクリア塗ってクリアも全部1回研いで、多分3回ぐらい、3回4回ぐらい塗装工程が入るんじゃないでしょうか。すごい。はい、こんなのがスタートいたします。はい、だってこれで多分原付ぐらい買えるよ余裕でちょっとこれ今回ちょっとつけてみたいと思います。これこうか、左左か、左のフロントバンカー。あ、これ左フロント多分。あ、そうだねそうだねそうだね。うん、そう、あ、そうだね。こんな感じ、結構出るね。純正かなりちっちゃい、ちっちゃいし出っ張りもほとんどないんで、3センチ4センチぐらい出る、もっと出てんのかな。で今回これに合わせてなんとタイヤホイールも交換するってことなんで、もう本当に外装コンプリートが仕上がるみたいです。はい、めちゃくちゃ楽しみじゃないですかこれ。すごい、そうだよね、ナンバーなしのド新車を、はい、外装コンプリートにしちゃうんで、まあまあとてつもない企画が始まっております。すごいこれ。続いてなんかホイールは向こうにあるみたいなんで、ちょっと見てみたいと思います。でホイールがなんかすごい状態で届いてるらしいんで、すごい、なんとホイール無垢です。すごい、もうアルミニウムですすごいねこれ。これをもうなんか塗って、なんかリボンも入れてっていうさんで、多分これ縁を塗ってってことかな。で結構マンソリーってこうベタ塗りもうワンカラーで塗っちゃってるホイールがこういくつも並んでたりとか、まあ、あとあってもこうバイカラー、ポリッシュとブラックみたいな、なんで意外と知られてないんですけど、カーボン、あ、カーボンじゃないよ、意外と知られてないんですけどちゃんと単造です。はい、フォージドのロゴも入ってて、はい、
すごい。これちょっとブラッシュド、ブラッシュドではないか。すごいね、本当にアルミの塊を削り出しましたみたいな、そんな感じです。24にしてはかなり軽い、はい。はい、でボンドボディちょっとかっこいい車いろいろ入ってるんで、ちょっと寄り道していろいろ見てみたいと思います。まずこちら、これすごいです。 600LT、 はい、600LT になんと1016インダストリーズのボンネットがついております。でも裏側からなんか大変なことになってるのがお分かりいただけると思うんですけど、ちょっとこっちから、はい、触りたくないんですごい、これ何 P1 スタイルなボンネット、はい、なってるみたいです。でさすがにちょっとこのトランクの造形まではこう変えらんないんで、まあダミーではあるんですけど、めちゃくちゃスタイリッシュなボンネットに、で当然全部ドライカーボンの裏側、すごいねこれ、ボンネットになっております。もうさっきちょっとこう開け閉めさせてもらったんですけど、めちゃくちゃ軽いです。もともと多分アルミなんで相当軽いんですけど、それをさらに上に上を行く軽さになってます。そしてこれフェンダーも、フェンダーこれもともと、あそうなんだ、パって純正からマイナス1キロ。あ、そうなんだ。純正が 5キロ。なんと純正からマイナス1キロになってるそうです。1キロっていうと大したことない感じに聞こえるけど、ただこれだけのこの面積のパーツで1キロ軽くなるって相当だよね。すごい。以前もコーキングがしてある。ああ。なるほど。じゃないとね。ちゃんとこの辺の塗り分けも、もう完璧です。はい、でまだこれはちょっと仮付けの状態で、あとはまあチリアステも、なるほど、そんなこともやってます。はい、そしてもう1台ご紹介したいのがこちら AMG GT、 めちゃくちゃかっこいいです。これ63かな、43です。はい、なんと BC の、はい、割と新しいデザイン、なんでしたっけ、 KL23 が装着されてます。ブラッシュドブラック、はい、ブラッシュドのこの金属の質感を残したまんまスモーククリアが乗ってある感じですね。これかっこいいね、なんかちょっとアメタンに通じるデザインというか、はい、かなりスタイリッシュなデザインになってます。そしてかなりコンケーブしてるのにブレーキもちゃんと逃がしてるっていう、 AMG やっぱりキャリパー大きいんで、なかなかその辺はブレーキ問題出てきちゃいますけど、 BC だったら全部その辺も作れるんで、はい、いやこれかっこいいね、ワンピースだから結構スタイリッシュに、はい、見えるし、デズラも完璧です。なんか大阪店とか浦和店でもかなり GT の4ドアの入庫が多いみたいで、はい、なんか本国っていうかドイツの方でもなんか S クラス223が出るまでの、まあ、つなぎじゃないですけど、まあ、一番新しい車種でもあるんで、かなり人気が集中してるみたいです。これかっこいいね、すごい、はい、そして知ってますかこの車、はい、ものすごくなんか寄り道しちゃってるけど、この車もすごいんです、はい、浦和店の人相が悪いでおなじみ富山さんの、はい、担当させていただいてるお車、なぜかスワット仕様になってるリムジン、はい、知ってましたかこれ入庫してるの、はい、僕は知ってました。すごいです。ちょっと作業内容聞いてないんで分かんないですけど、なんかもうバスです、はい、もうマイクロバスみたいな、こんな車も入ってます。すごいねこれ、何も見えません、はい、これはすごいぞ、バラエティ本当にバラエティに富んだ、はい、ボンドボディ基本的にどんな車でも、はい、奥ではまあ SL もレストアされてたりするんで、本当にいろんなことやってるんで、お気軽に何でも自己修理でもカスタマイズでも何でもご相談ください、はい、あとは、まあ、何がこの辺も裏感入ってたりとか、はい、あとこっちでは Q8 がなんか多分ペイントカスタムじゃないですかね、はい、パーツが外れていろいろやってます。あ、
ブレーキも外れてるんで、多分ブレーキのキャリパーペイントもやってるんじゃないでしょうか。はい、かなり楽しみな車がたくさん入庫してるボンドボディですね。はい、というわけでボンドボディで新しく始まるウルスの外装コンプリート、通称フルマン、はい、の様子第1回目をお届けいたしました。はい、これ続けてまたシリーズでご紹介させていただきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。